あなたの基礎体温が35度台か36度台前半だったら要注意です。ぜひ今日の温活を一緒にやりましょう。こんにちは、井上です。今日はコロナに負けない体づくり、温活をテーマに今日の動画を届けたいと思ってます。体温ってみんな測りますかね？あんま測んないかな。寝起きに体温測って、それが基本的にね、自分の基礎体温って言われてるんですけど、それが35度台だったり36度台前半の人は体温が低い。ちなみに36度5分から、まあ36度8分の、ここが一番免疫力が旺盛で、健康体っていう風に言われてる体温なので、ここに行ってない人は、比較的やっぱね、病気になりやすいリスクとかもありますから。で、僕最近36度台前半なんですよ。最近やっぱ体温測られるじゃん。はい。いろんなとこ行くと。はい。ちょっと自分も低いなと思ってて。で、これはですね、僕、股関節が硬くなってることが原因で、僕最近全然ストレッチやってなかったんで。なんで今日は僕も自分の体温を上げたい、そして見てる人の体温も上げたい、そんな思いで今日の動画を届けたいんで、ぜひ一緒にやりましょう。こう足を広げてみて、どのぐらい開きますかね。僕どんぐらいだろう、90度よりはちょっと開いてるぐらい。多分ね、硬い人は90度ぐらいだとか、柔らかい人はもっといけるかな。180度までいかなくていいけど、まあ大体135度ぐらいが一番理想なのかな。まず第一ステップとして、皆さんお茶湯を飲んでもらいたいですよね。今日やるストレッチって水分を補給してからやることで、めちゃめちゃ血液循環が良くなっていくんで、体が温まりやすくなるん でお茶湯を飲んでからやるとめっちゃ効果的なんで、まずお茶湯を1杯コップ1杯飲みます。しゃあ、まずあぐらをかいてる状態から片方の足をね、こうやってクロスします。で、ここの膝をグッと抱える、抱え込む。そうするとここのお尻が伸びるんで、これで30秒間伸ばしていきます。数えます。スタート、はい、ここが伸びてるのを意識して、ここいける人はもうね、ひねっちゃってください。こうやっていけない人はもう抱えてるだけでいいです。いける人はこのままこうやってひねる、ひねるともっと伸びるんで、呼吸は止めないでください。ずっとこうやって膝を抱えて伸ばしていく。呼吸をゆっくりして、これ硬い人はもしかしたらね、今僕こう胸につけてるんですけど、胸にもつかないぐらい硬い人は頑張って思いっきり伸びるところぐらいまででいいんで、抱えて、もう筋肉が伸びればそれでいいんで。はい、30秒経ちました。 OK、 したら今度は逆、同じようにこうやって抱える。数えます、スタート。こうやって抱えて、いける人はこうねじってね、グッと膝が、膝を曲げて抱えてる方にこうねじるとより伸びるんで、お尻が。でもね、楽したい人はこうやって抱えてるだけでも、この大臀筋が伸びます。呼吸を止めないでください。で、僕今日パーカー着てやってるのは温活なんで、体を温めるっていうことをテーマにやってるんで、なるべく薄着じゃない方がやっぱりいいので、こういうちょっとこうモコモコしたものを着ながらやるともう暑い、いい感じで。はい、30秒経ちました。 OK、 そしたら次、足の裏をくっつけるのではなく、右足を前にこんな感じで、ここ股とかかとの間は拳1個分ぐらい開けて、もっと硬い人はなるべく前でもいいんですけど、なるべくこのぐらい、でこのままぐっと前に行きます。行けるところまで30秒数えます。はい、スタート。なんで今回この温活でこのストレッチ方法を紹介してるかっていうと、下半身の筋肉って人間の約7割を占めてるんで、こう骨盤より下の筋肉をこうやってストレッチして動かすことで、体全身の血液循環がめちゃめちゃ良くなるんで、で骨盤が固まってる人とかもストレッチすることで骨盤も動くようになるんで、そうすると血液循環をさらにパワーアップしていく素材ができるんで、今日のストレッチはめちゃめちゃおすすめです。はい、30秒経ちました。はい、これ足を組み替えて、また同じように30秒前にグーッと倒していきます。数えます、スタート、はい、呼吸を止めないでゆっくり、呼吸をゆっくり深呼吸しながら、で、そんな硬い人はもう本当ちょっと曲げるだけでいいです。いける人はもうね、ベタッとこんな感じで肘をついて、僕はこれでテレビをね、見たりしますよ。こうやってこうやってテレビ見ますよ。やっぱこのぐらいの体勢でテレビを見るとね、常にね、下半身のストレッチングになるんでね。なるほど、はい、テレビを見ながらもこうやってこうやって OK、 30秒経ちました。 OK、次は片足、右足を前に伸ばして、片足はあぐらの状態、これで前にグッと倒していきます。30秒数えます、はい、スタート。硬い人は足首を持つぐらい、いける人はつま先、もっといける人はもう足全体をこうぶっかっちゃりいっちゃっていいんだけど、僕は硬いんで、ちょっとこれは僕すごい差があるんですよ。
お尻とか股関節周りは柔らかいんだけど、ハムとか硬いんですよ。このように筋肉の柔軟性にもアンバランスさがあると、どうしても血液循環って全体的によくなくなっちゃうんで、全体的に柔らかくするために今日のストレッチはね、やった方がいいですね。はい、30秒経ちました。 OK、 今度逆、足を組み替えてこっち行きます。風間さん、スタート。熱いよ、やっぱり。もうこれやってるだけで体温上昇しますもんね。かなり上昇しますね。これもう毎朝さやってさ、お出かけしたらさ、何って感じだよね。何そのマスクって何とかさ、コロナって何って感じじゃない。もう無敵の、もう無敵だよ、はい、だってもう免疫力旺盛なんだ。商業施設とか入った時の体温がもう一人だけボーンと高すぎて入れなくなっちゃったりして逆に36度8分、ちょっと平熱が高いですねなんて。いや、それ平熱だからって思うよね、こっちからしてる。そうですね、はい。はい、30秒経ちました。 OK、 そしたら次、さっきまで足を前にしてたのを横にして、足片方はこのままで、このまま前にぐっと倒していきます。30秒、数えます。スタート、はい、もういける人は肘ついて、いけない人はもうちょっと前にね、倒すぐらいで、なるべくこっちじゃなくてまっすぐ、こっちに寄らないで、まっすぐ前に倒しますね。ここが内転筋がめちゃめちゃ伸びるんで、ここですよ、僕が硬い、めちゃめちゃはい、30秒経ちました。 OK、 下、今度逆、このまままた前に数えます。スタート、はい、これ左の方が柔らかいんだよね。右の骨盤の方が僕結構歪みやすかったり固まりやすいんで、どうしても右の、足回りは硬くなります。僕なんで硬い方は骨盤の動きがちょっと悪いっていうのも一つ指標になると思うんで。いいですね。呼吸を止めないっていうのが大事ですね。止めません、僕は決めたんです、呼吸を止めないって。呼吸が来る、はい、いいね。そうそう、もうあれだね、画面の向こうまで届きそうなんで。OK、 30秒経ちました。 次、したら両足前に出して、このまま前屈します。30秒、はい、ではスタート。はい、いける人はもうつま先もっとこう足の裏まで持って、いけない人は足首ぐらい、もっといけない人はもう膝ぐらいでもいいかな。とりあえず前に倒す。僕はもうつま先が限界ですかね。やっぱ息を吐くと筋肉もね、こうと弛緩してね、すごいこう筋肉が伸びやすくなる。いい感じですね。もう俺久々にストレッチやったかもしれません。これはダメですね、ちゃんとやらないと。はい、30秒経ちました。はい、いえ、またさっきと同じように片膝を曲げて、そのこっちは伸ばす。体は正面に向けたままこっちのつま先を触る。これも30秒、数えます、はい、スタート。もういける人はもうもっと足の裏までこの手を持って、だんだん俺柔らかくなってきたよ。なんかそんな感じしますね。本当にやっぱやっていけばね、柔らかくなる。これ毎日やった方がいいよ、絶対絶対。これ毎日やる、俺柔らかくして。呼吸は止めません、皆さんも止めないで。体があったかくなってきましたね。ここ伸びてますか。ここ伸びてんの感じで、ここめっちゃ伸びてます。30秒経ちました。しゃあ、したら今度は逆手でつま先を触る。それを30秒、数えます。スタート、はい、全然届かない逆手つま先が触れない。全然届いてないですよ。足首でいいや、こっちマジ硬い。触れ、皆さんは触れますかね。体をひねると全然いきません。やば、こんな硬いの。ショック、新たな自分を知りましたね。触れません、硬い。はい、30秒経ちました。あー、今のが一番熱い。逆、また体正面のままつま先を持ちます。30秒、スタート。こっちめっちゃ柔らかいよ俺。そうですね、なんか全然余裕そうですね。やっぱこの老化は股関節からって言いますから、このやっぱね、今股関節周りをこうやって伸ばしてます。ここが硬くなっていけばいくほどね、だんだんこうお肌のツヤだったり、ここね、老けというものが進んでいくんで、温活もそうですけど、やっぱアンチエイジングのためにもね、やっぱストレッチって重要ですね、ものすごくね。はい、30秒経ちました。そしたら今度こっちでつま先を触る。ほら、こっち触れるもん。本当だ。30秒いきます。用意スタート。
こんだけだから左右差があるっていうね。本当だ、全然違いますね。これで多分皆さん歪みが分かりますね。僕は右の骨盤がこんだけ固まってロックされて動きづらいんで筋肉も硬くなってますけど、左は動いてるんでこんだけね筋肉が柔らかい。すごい、骨盤が歪みがチェックできます。暑い。はい、30秒経ちました。暑い。最後足裏をつけて、できる人はかかとをね股間にまでつけて前に倒す。いけない人はちょっと前にしてグッと前に倒す。30秒間いきます。よーい、スタート。はい、グッと。わー、これ柔らかいですね。これは柔らかいですよね。呼吸を止めないで、こうやってテレビ見てもいいですよ。こうやってやっぱりね、ここが柔らかければねいいって言う。20代の時にこれさえ柔らかければ老けないって聞いて、はい、これだけはやってるんですよ、ね、ずっとこれだけは欠かさずやってるんです。体がやっぱね温まるっていうのは重要ですね。重要です。これ寝る前にやってもすごいいいかもね。朝やって寝る前にやったらもう最高だね。確かに。 OK、 30秒経ちました。これで最後どれぐらい柔らかくなったか、もう全然いきますよ。なんか開き方がさっきよりも開いてる感じしますね。はい、もう俺いつもこうだから、こういきますね。よし、このように骨盤周りの筋肉、特に下半身ね、下半身の筋肉をこうやってストレッチングしてやることで、今もう血液循環もすごいですから、超温活のオンパレードですね。体が温まればいろんな臓器も活発に働いてきて免疫力が旺盛になりますんで、ぜひこれをやって病気にならない、コロナに負けない、そんな体づくりを目指していきましょう。このように私たちは今よりも綺麗でいたい、いつまでも若々しくいたい、そんな人が増えてほしいと思ってこの動画をお届けしているので、よかったら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。それでは本日もご視聴ありがとうございました。